直澄のトラブルメーカー。皆さんトラボー、高橋直澄でございます。1週間のご無沙汰、いかがお過ごしでございますかね。さあ、ということで始まりましたトラブルメーカーでございますけども、私ですね、10年以上ですね、実はお砂糖を買ったことがなくてですね、はい、使ってないんですよ。お料理の時もなんか煮物とかでも、まあ、どうしても甘みとかって足したい時はみりんとお酒とあとは蜂蜜とかかな、くらいでなんとかこうやってきたんですけども、今ね、鶏の胸肉をよく食べるんですよ、胸肉を、はい。まあここの自粛生活でね、長くなってきておりまして、まあキロで買うからさ胸肉すごい量があってね、でそれを食べるために、まあ美味しく食べるためにいろいろね、舞茸と一緒に揉んでおくとすごくこう酵素が効いて柔らかくジューシーになるよとかね、あとはこう砂糖水をちょっとね含ませて揉んでおくといいよみたいなね裏技を聞くと試してみたくなっちゃうわけですよ、私。なるほど。ほんで、まあ何、人工甘味料みたいなのがあったんですけども、それじゃ多分ダメだなっていうことで、本当に何、赤いビニールに赤い印刷してある上白糖ってあるんじゃない、もうザ砂糖みたいなやつ、あれをね本当に久しぶりに買ったのね。うーん、甘いね、あれめちゃくちゃあとサラサラ、だからグラニュー糖しかなかったから、うちスティック あのコーヒーショップとかでもらう細い、あれを使わないで持って帰ってきて家でたまに砂糖として使ったりとかはしてたんだけど、だからそのサラサラしてない砂糖、ベトベトしてる感じ、久しぶりに味わいましたね。でもね、鶏肉、胸肉がめちゃくちゃ美味しくなる、ジューシーで。へー、いつなくなるんだろうこれ。多分ずーっとアリとか来なきゃいいけど多分建物ね、高いところのいるから、多分アリ来たらよっぽど勇者のアリだなっていうふうに思いますけどもね。さあ、ということで行ってみましょう、今週のチョロ。はい、皆さん聞きたいですか。先週ハーネスね、やめました。紐状のやつを買うかなって言ってました。すぐね、ポチッとしましてしたんですよ。で、チョロにはやっぱりピンク色のものでしょっていうことで、淡いピンクのね、可愛いやつを買ってあげまして、ほんでちょっとつけてみたんですけど、ウェットスーツ系のやつ、ハーネスよりも細いんで、そんなに嫌じゃないのかなって、まあちょっとつけられる時にみたいな顔してたんだけど、そしたらやっぱり、なんだろうな、その金具でね、こう紐とつなげる部分とかがあって、背中に金具がついてたりとか、ちょっとねちっちゃいやつなんだけど、そのね金具が、それ確かに散歩とかはしたんですよ、歩いたし、前のねウェットスーツのハーネスよりはちゃんと動いてくれたんだけども、でもやっぱりそのカチャカチャって音とかがやっぱギュッって気になったりとかして、でなんかその引っ張られる感じとか、そのそういう金具の音とか、あとはちょっとこう脇の下に当たる感じとかがどうもなんかやっぱり嫌みたいで、3日間ぐらいはね頑張ってつけてようかなって思ったんだけど、なんかね俺の方がダメ、なんかごめんねみたいな、病院ね、いつかやっぱ検診とかね、ストレスなんかこうなく連れてってあげたいなっていうところで頑張ろうねってやってたんだけど、なんかね、あまりにもその辛そうな感じとベッドに一切来ない感じもしかして嫌われちゃったんじゃないのみたいな、なんかそういう心配もあり、ハーネスはちょっとやめとこうと。でもう本当に首輪だけにして、まず首輪も一時期はつけてたんだけど、もうここやっぱ10年ぐらいつけてないかな、ここの家に来てから。ダニとか飲み予防の首輪はたまにつけるんですけども、それ以外はつけてないので、でも首輪はね、そんなには嫌がらないので、そこにね、だからもしそのギュッて首で引っ張って歩くことはなくて、危ない時にね、とっさの時にこうちょっとだけこう手綱として持っていられる紐がつけられればいいかなっていうことで、首輪のところから始めてみようかなというふうに思っております。でもね、ベランダを一緒に歩いた時はね、すっごい幸せですよ、なんかこうね、最近そのベランダ散歩でね、なんかね、どこに行くわけでもないのよ、もうチョロはもうなんかね、外に出たとこで満足、ほんでもう座ってるベタって、秋だわねって顔してるいい風ねってやってます
はい、なんかね、もうあとすると、ね、もう少しするとだんだん寒くなってくるんでね、その前になんかね、またこういろいろお散歩できるのをね、今のうちに堪能しておこうかなというふうに思っておりますよ。さあ、やればできる。はい、行ってみましょう。高橋尚美のトラブルメーカー、今週も元気に行ってみよう。高橋尚美のまずは普通のお便りいきましょう。こちらはですね、福井県のありさからいただきました。10月に入り衣替えのために服の整理をしていた時のこと。片付けをしていた私を見ていた次女の梢が、ママ何してるのと聞いてきたので、涼しくなってきたから衣替えをしてるんだよと伝えると、ママと離れたくないと大泣き。え、何？なんで泣いてるの？と思い、よく聞いてみると、衣替えを子供替えと聞き間違えたらしく、知らない子がママの子供になって自分はママの子供じゃなくなるのだと思ったそうです。それを聞いていた長女のゆずゆは大笑いしていましたが、私はそんな可愛い間違いをする小勢が愛しくてたまりませんでした。ね、送っていただきました。なんかなんとも可愛いですね。で、確かこのお子さんはね、あの福井に行った暁には握手会とかも来てくださっていたね、親子ですから、きっとこのアリサはね、あの妹ね、次女のこの梢ちゃんの話だけするとゆずゆちゃんがきっと悲しむんじゃないかなっていうところで、ゆずゆは大笑いをしていましたがっていうのもちゃんと書いてくれてんだなみたいな。なるほど、お母さんの愛を感じましたねこうね、平等というかね、大体あの上の子ってさ、そういうところ敏感に傷ついたりするからさちょっと全然そんなこと思ってないんだよって思ってんのに、なんとなくこうね、下の子を大事にしなきゃって育ってくるからね、うん、僕もあの長子っていうんですか、はい、上の人間なんですごく分かりますけどもね、うん、なんかこう妹に対してこうすごくこういろいろ思い悩んでたちっちゃい頃のことを思い出したりしますからね。さあ、続きましてこちら行きましょう。福岡市の熊月のレイナからいただきました。直澄さんとラボ、はい、とラボ。私の地域ではまだ金木犀の香りがしないのですけれども。あ、そうですか。うちプンプンですよ、ね、もうすごいプンプン、うん、今年めっちゃすごくないってね、さっきみんなでも話してたんだけどね、うん、今年きっとなんかいつもよりも花いっぱいついてんじゃないかなみたいなね、うん、感じがしますけどもね。メール戻りますね。季節は秋ですね。そうですね、ちょっとひんやりした夕方になる時期はごぼうが食べたくなってきますというわけで、冷蔵庫にごぼうとレンコンと人参の牛肉入りきんぴら、そして筑前煮が入っております。最近週末に作って平日はそれを温めて早く夕食を終わらせるスタイルなので、お風呂時間もゆっくり取れて、ついついお風呂入りすぎてぐったりしています。笑い。そうですか。ごぼうの調理をしている時の香りが何とも言えない、出汁がたくさん出てますよって感じで好きです。この季節になるとすごく恋しくなります。母がおそらくこの時期にごぼうの煮物たくさん食卓に並べていてくれたかもしれないな。金木犀の木の思い出とともに、思い出します。なおずみさんは金木犀の香りと一緒に思い出すものとかありますでしょうか、っていうふうにくださっております。なるほど、無理くりと言いますか、ごぼうと金木犀秋の香りなんですね金木犀ってさ、あの秋の香りっていう感じしてる人ってどのぐらいいるんだろうね、うんうん、ディレクターとか僕は東北のね、北東北の方なので、ぶっちゃけね、子供の頃とかはこれが金木犀の匂いなんだっていうのをですね、実は記憶にあんまりないで育ってきて、うん、東北とかには生存してないんじゃないかみたいなぐらいの話になるぐらい実は嗅いだことがなくって、うん、で東京に出てきてからなんかこの甘ったるい匂いは一体何ぞやって言ったら金木犀だよって教えてもらって、これがみんな言ってたあのトイレの匂いっていうこれが、あーなるほど、トイレでこういう匂いしてるところあるわって思ったりとかしてでも実際の金木犀はあのトイレの芳香剤なんかよりももっとなんかこうナチュラルで甘くって優しい匂いなので、うん、一気に好きになったので、だからそんなに思い出ないのかなと思ったら、実は東京に出てきてからの方がもう東京に住んでからの時間の方が長くなったので、うん、いい加減もうなんか自分の中では秋の匂いって感じがめちゃくちゃしますけどもね、うん、でこれからなんかね、いろいろこうあったかい食べ物の匂いがやはりね、やっぱ僕もごぼうなんかはめちゃめちゃ好きだし、うん、
ごぼうが好きな人だったらなんかね、何にでもごぼう入れといたらとりあえずなんとかなるっていうぐらい好きよねごぼう。うん、うちの俺のひっつみなんかもなんかごぼうが入ってると、あ、うんうん大丈夫って思うもんね、ごぼうと鶏肉で。だからあの筑前になんか最高の味だと思いますよ、うん、本当にね。そうね、この時期になってくるとあれね、肉まんとかあんまんがコンビニの中とかに入ってきてパコって蓋を開けた時のふわんっていうあの湯気の匂いあれ冬というかこの時期のいい匂いだなって俺はしますね。あれをこうあれで顔パックとかしたら潤わないかなってちょっと思ったりとかしてね潤わねえよなと思いましたね。さあ次いきましょう。神奈川県三毛黒からいただきました。直澄さんトラボ、はいトラボ。先々週の話なのですが、3月くらいから半年ちょっとぶりに電車に乗りました。家族もそうですが仕事場にも、高齢の方が結構いるので出かけるのは自粛していたのですが、欲しいものがあって行ってすぐ帰ることを自分で決めて行ってまいりました。そうか、半年ぶりだったら緊張したでしょうね、うん、久々に乗る電車、目的地に着くにつれワクワクしてくる気持ち、半年前まで当たり前だったことが嬉しくなりました。もっと嬉しかったのは商品を自分の目で手に取ってじっくり選べることでした。通販使ったり食材を買いに行くのはしてましたが、自分の趣味のものを物色できるのがこんなにも胸が高鳴るものになるとは思っていませんでした。でもやっぱりふとこれがイベントだったら友達と一緒だったらなと思ってしまいました。早く直澄さんに会いたいのももちろんですが、直接友達とも会って話がしたい気持ちが大きくなりました、言っております。確かに本当にそうだと思いますよ。当たり前だったことがね、もうなんかこの間も言いましたけども、本当に限界だわみたいなね、うん、もうこういうの根性ももうなんかない、もうなんか粘って頑張りなさいよみたいなね、ことももうそろそろ嫌ですよねっていうね。ライブももう我慢なんかできませんけど、なんとかやる方法ないかなって一生懸命考えたりとかしてね、いろいろ考えておりますけども、なかなかそこにね、あの結果なんか突破口といいますかね、もうライブやってる人もいらっしゃいますけども、なんとなく自分はまたこう踏み切れずにどうしたもんだろうっていうところにはいますけどもね、早くね本当にね。そうなの、ちょっとあのこの間も自分でコンビニとか行っただけでもやっぱりちょっとね、コンビニに30分いたからね俺ね、前から長居する方だったけど、なんかでも買ったのは本当に数点なのよ、ほとんど触らないし、うん、お店のものにも前は行こう、もう手に取ってうんみたいなのやってたけど、今ほとんど触らないでね、行ったこともありましたしね。なんかこの粘るといえば、私あの粘るものずっとね、あのこの番組でも言いましたけども、山芋10キロ買った山芋やっとなくなりましたよ。3ヶ月ぐらい経ってもうね、この間ね、その冷蔵庫の中でも傷むのねって話をしたんですけども、この間ねその冷蔵庫の中で不快の森を見つけてしまいましてですね午後の胞子を飛ばしてるみたいな状態になっておりましてですね、あれがね、菌が入ってくるとですね、その赤いものがね、この何、根っこのところ、根っこっていうか山芋の中にいろいろ入ってきまして、あ、これが菌糸が入り込んだのねみたいな、ナウシカでいうところのこうカンカンってこう斧でこうやってこんなところにも胞子がみたいな、なんかネチョネチョしてる感じで言ってましたけど、僕もそれを真似してこんなところにも胞子がって言いながら、その赤い部分を全部取って食いましたけどね、大変おいしゅういただきました。もうね、レパートリーなんかめちゃめちゃありますからね、山芋使ったレパートリーいっぱいありますよ本当にね。さあということでね、ここで一曲お届けしようかなというふうに思いますけどもね、やっぱね、あのこのちょっと粘るみたいな感じの曲とはちょっと関係ないかもしれませんけども愛知県のネロリからですねリクエストいただきました。元気を注入してくれるというところでね、山芋元気注入してくれますけども、たくさんの直澄さんの曲の中から秋といえば私はこの曲バンバンバンをリクエストしますということでね、いただきましたね、ということでお届けしてみましょうかね。かっこいい直澄さんの歌声とかっこいいギターとドラムのサウンド、めちゃめちゃ元気が出るし勇気も湧いてきます。空も吹く風も秋へ変わってきて、今年はそれがとても嬉しくて、そうだね、それだけで涙が出そうになって、手を離さぬように諦めないように、大きな空の下でバンバンバンって、前へ歩いていくぞということでね、リクエストいただきました。ということでお届けしましょう、高橋直澄、2014年のアルバムボイスランデブーよりバンバンバン。
月の道キラキラ伸びて見えた溢れている待ち伏せた季節が色めくように僕を包んでいる ボーカルとギターで冬から春、そして未来へとストーリーを紡ぐオンラインストア T ショップにて限定発売ドラマチックライブ DVD 直澄高橋ターンアライブ4カラーズ雪桜この思い届けたいやりきったわ充実うわ見つけたわジャッキー充実ジューシー今週のお題好きな焼き場できる今流行ってんのかな俺これ自分の中でな多分流行ってんだな今日一好きこれねさあということで行ってみましょうこちらはですね、岩手県の松川からいただきました好きな焼き、好きな焼きは焼きおにぎりです焼きおにぎりは味噌が好き、スーパーやコンビニでおにぎりを買うときは焼きおにぎりがあるかチェックします県外だと醤油の焼きしかない場合が多いので残念です、書いておりますなるほどわかりますよ私も岩手県民でございますのでねえ東京に就職したお寿司屋さんでさあ焼きおにぎりどうぞって言った時に醤油がびっしょりご飯に染み込んだ醤油の焼きおにぎりを出された時に子供の時に醤油をご飯にかけて食べるとダメよってよく怒られたことがあって、うん、それがおにぎりで怒ってたので何やってんだって思ったんですよやったらダメっていうやつだったんですねこれねなったんだけど食べたら美味しくって、ね、醤油のも好きになったんだけどやっぱりねあの岩手県民としましてはですねやっぱり味噌焼きおにぎりが大好きでございます、うん、なかなかこれね焼くの難しいんですよあの外側にしかまぶしてないので味噌がねなので網で焼くとベロッと剥がれるんですよもう、あのかさぶたみたいにちゃんとしっかり焼けるんですけどその香ばしい味噌がまたたまらなく美味しいんですけども網から剥がすの失敗すると真っ白になるっていうねでその焦げた部分をこうひっぺがしてのっけて食べるみたいな感じが多いんですけどもいやーでもねよくストーブの上でも焼いて食べましたしねえーと何オーブントースターのとこでも焼いて食べますけども、うんこの間ね、岩手のね、ブログにも書きましたけど、岩手のお味噌を買ったんですよ。したらね、ちょっとしょっぱいなーって思うんですけど、これこれって思いました。このしょっぱさよ、みたいな。カツンとくるこのね、味噌がたまらなく好きですね、やっぱり。もうね、あ、これ本当にね、ずっと舐めてられる。なんかしょっぱいんだけど、体にもね、塩分取りすぎてダメよって思うけど、でもそのぐらい。だからお味噌汁作って、こうやってお湯に溶いて、お味噌を溶いた時に、その何溶いたそのスプーンとかについてる味噌を舐めるのが好きめちゃめちゃもうあーうまい味噌みたいなすんげー味噌うまいみたいなあの香りがねたまらなく好きですねあのブログに上げてからねあの何人かあのファンの方も買ってくださったりとかしててねあの美味しかったって言われてでしょっていうね鼻高々な高橋直澄がおりましたけどもねはいじゃあ次のメール行ってみましょうこちらはですね私の好きな焼きあだ中途半端好き中途半端今何今群馬県のアチョウからいただきました私の好きな焼きはアルフォートっていうチョコレートのお菓子をオーブントースターで1分から1分半くらい焼くことです
ちょっと焼いただけでもアルフォートが黒焦げになるんじゃないかって、試して初めてアルフォートをオーブンに入れた時はドキドキでした。加熱中のオーブントースターの中でサクッと変身して焼けた焼きショコラ、食べてみたら美味しかったです。それからアルフォートをオーブントースターで焼いて作るのが好きになりましたね。さらに別個にですねメールを送ってくれまして、アルフォートのオーブントースター焼きの写メ送ってみますということで送っていただきましたね。すごくこうかなりね、焼きチョコならではの感じの、まあパッと見俺は焦げすぎじゃないかなって一瞬思ったんですけどもでもこの逆にこの苦味とかが美味しい場合があるからね、うん、きっと食べてみないと分かんないなと思うんですけども、これねチョコレートを温めて焼いてみようって発想はすごく分かります。冬の時期とかにアルフォートってそのチョコレートの部分が冷えすぎちゃってパッキンパッキンに硬くなるんですよ、うん、それをちょっと柔らかくしてクッキーにとろっとさせて食べたいなっていう発想だと思うんですよ、うん、勝手に間違えてたらごめんね、うん、でもずゃーなるほどって思いました。ちょっと俺もやってみたいなって思って、もう俺くんの多分好みはここまでこんがりとしない、ちょっとどろっともっと30秒ぐらいかなっていうところで食べてみたいなと思いますけどもね。俺の好きなね焼きはね、あれの最近さっきの山芋の話にしようかな。じゃあね、山芋の中での好きな焼きはステーキ。山芋のレパートリーいっぱいあるよって言ったけども、うん、山芋の中のね山芋ステーキは最高ですよね。簡単、ま、ただ山芋を焼くだけなの。あんまりなんか火を通したりとかするイメージって山芋ないんだけど火を通すとねいろいろ変化して美味しいんですよ。この間お好み焼きみたいなのも食べましたし、それからそのステーキにするのももちろんうまいんだけども、ほんであとはそのすったものをその焼いて食べる、まあ、お好み焼きみたいなのもするんですけど、そこにね桜えびと、まあ、ニンニクのチップよくあるんで、あとそこにベビースターを入れて、でもんじゃ焼きみたいにしてヘラでこうすくって食べたりとか、そんなのもめちゃくちゃ美味しいですからお試しありでございますよ。もうね火を通した山芋はですね最高食材でございます。本当は鶏肉の炒め方とか柔らかくなる胸肉の方法とかも教えたいんですけども料理番組みたいになっちゃうんでこの辺にしたいと思います。はい、ということで、皆さんからのたくさんのお便りいただきたいと思います。今後のお題はですね文化祭、そして私の相棒でございます。いろんな相棒いますね。メールでどしどしお待ちしております。ぜひ送ってみてください。以上ジュージュージューシーズのコーナーでした。ということで今週はですね懐かし曲をですね焼きということでこの曲選んできました。大好きな曲ですね。子供の時よく歌いました。シモン雅人さんで泳げたい焼きくん。ある朝僕は店のおじさんと喧嘩して海に逃げ込んだのさ。直澄の天体観測。最後は高橋直澄の天体観測。久しぶりに、普通の天体観測をお届けしようかなと思いますけども、さあ泳げたい焼きくん、毎日毎日焼かれて嫌になっちゃうよ言ってますね。我々も最近嫌になっちゃいますねこれね。毎日毎日こんなのがずっとね、いつライブができないのかなって思いながら毎日毎日やってると嫌になっちゃうよなみたいなね、やる気スイッチは本当になかなか入らないよななんて思いながら、
俺もなんかねそういうやる気スイッチ本当になかなかこうやる気まあいろいろねやってはいるんですけども、なんかこうドーンとこう前なんかこうあそこに向かってみたいなのがなんかこうねなんかふわーんとしてるんでなかなかそこに行かないんですけども、ずっと前にね歯医者さんに行ってた時に歯医者さんで読んで、あこの本素敵だなって思って、それで自分でも買った本があって、それがね脳玉っていうね、ひらがなでのうだま、脳を騙すっていう本で、実は脳みそってこう騙してやる気スイッチを入れることができるんだよみたいなね、そのでこの本もねびっちりこう書いてあるわけじゃないからね、こうサラサラっとこうね1日かかんないぐらいであっという間に読めちゃって、それでその人間の脳っていうのは俺みたいによしなんかやる気スイッチ入れるぞ入れるぞって言ってもなかなか入らないもんなんですって。で騙すってどうやって騙すかっていうと、一回こう体を動かす、椅子から立ってみるとか、あのベランダでも何でもいいんですけど、ちょっと外に出てみる、背伸びをしてみる、そういうのでスイッチが入る、なんかこのちょっと体を若干動かしてみるとそのスイッチが入るっていうことがあるんだって。でそれでなんかこう目線が変わったりとか、そういうところで、あじゃあもうちょっと頑張れるかもしれないなみたいなところでスイッチが入るよっていうのをですね、久しぶりにこの本をピラッと開いて読んだ時にそうだよねって思ってね、それで最近こうベランダとかこう散歩したりとかしてるようにするんですけどもね、そうするとやっぱりこうやっぱりなんだ少し前向きになれるとかね、そんな感じがありますので、皆さんもよろしかったらねちょっと体を動かしてみるね、背伸びでもいいからやってみるっていうのをやってみてはいかがでしょうか。ということで今週の天体観測のコーナーでした。お送りしてきました高橋直澄のトラブルメーカー、いかがだったでしょうか。ただいまですね直澄高橋ターンアライブ4カラーズ雪桜オンラインストア T ショップにて発売中でございます。ライブ DVD 直澄高橋アライブツアー2019リルもですね発売しておりますので、皆さんぜひ手に取って、見ていただきたいと思います。そろそろ雪桜なんかちょうどいい時期になってくるんじゃないかな、よりしっとりとくると思いますんでね、ぜひ、T ショップの方にね、検索していただきたいと思います。よろしくお願いします。ということで番組では普通のトラメ、番組の感想、またジュージュージューシーズの今後のお題、文化祭、して私の相棒へのメールどしどしお待ちしております。そして解決に近づけたいことがある方はただいま絶賛パトロール中の危なおでかに気軽に相談していただきたいと思います。よろしくお願いします。番組メールアドレスは東海ラジオはトラメカアットマーク都会レイディオ .co.jp、 ギフちゃんはトラメカアットマーク zf-web.com、 東北放送はトラメカアットマーク 1260.jp、高橋直澄のトラブルメーカーそれぞれの係までお待ちしております。メールの方は懸命にコーナー名を書いて送ってくださいね。ということで私いろんな秋がありますけども、今年は若干スポーツの秋も取り入れておりますよ。さて何をしてるんでしょうか。ということでお時間が来ました。30分のお相手は僕高橋直澄でした。また来週もここで元気にお会いしましょう。それでは今夜はおやすみなさい。せーの、まったねー。重点ライブ DVD 直澄高橋アライブツアー2019リル発売中。さらに癒し全開ライブ DVD ターンアライブ4カラーズ雪桜オンラインストア T ショップにて限定発売中。